はい、こちら日本三大岩洞の岩風寺のお寺にやってきました。岩をね封じて健康長寿祈っていきたいと思います。西浦旅第1回目は岩風寺寺から始まります。はい、みゆちゃんこんにちは。今から岩風寺寺行きますね。そう、バスがねあと30分ぐらいで出発なので、ゆっくりねちょっとパッパッと見ながら行きたいと思います。なんかねこれ眼科テーマがすごいことになってます。いっぱいこうやってかけられてます。眼予防のね竹林もあります。みちかちゃん大丈夫？大丈夫、ともちゃん大丈夫？あ、大丈夫だよ。途中でこたつするそれ、大丈夫、無理をしないようにね。いや、ともちゃんもね、はあ、本当に眼風寺の祈願していきたいと思います。まずこちらね皆さん見てください。ボケ封じ仏、よし、私ボケ封じ仏です。こちらに参拝したいと思います。あれ、私って横から来た。うん、ボケ封じ仏様です。お顔をちょっと失礼します。素敵な笑顔です。はい、岩富士寺です。こちらに身代わり滝不動様が祀られております。身代わり滝不動様です。はい、今ね岩風寺のお寺を参拝してきました。館内は撮影禁止だったので撮影はできませんでした。今絵馬に体の悪いところを書いてご祈願をしてきました。あとは先導巡りがありまして、中をぐるぐる巡って大日如来様、身代わり不動明王様、ガンダーラの、ね、仏様に参りをしてまいりました。神秘的ですごい良い体験ができました。今から西浦温泉の方のバスに乗って温泉の旅館、たつき旅館の方へ参りたいと思います。時間がね、あともうバス発車まで7分少々ということで、ちょっとね急いで言えますので、みぐちゃんが歩いていきます。